はいどうも、ヨサコジャミーネットです。さあ、動物の森 E プラス1期を続きやっていきましょうか。こやつらな、なんか、飛ぶからさ、めちゃくちゃ倒しづらいんですよね。すごい羽広げるから、めっちゃ倒しづらいっていうのがあるんですけれども。まあ、前回はですね、ちょっと部屋を拡張してで、地下ができたということなんですけれども、ベルですね、お母さんからですね、1月1日になったら、ミネットへ新年の初日に祈る幸せはあなたのためにあなたのことを明けましておめでとう母よりということで、母からね、1万ベルが送られてくるんですよ。で、それを利用して、めっちゃベルを貯めたっていう話をしていてですね、ここにあるやつが全部母になっていて、どういうことになっているのかと、外に出てみますとですね、なんとこんなにベルがあると。なんとか母の力を借りてここまでベルを貯めることができたわけなんですが、今回はちょっとこのベルたちを使ってまたローンを返済していくのと、あとですね、ちょっと、あれなんだよな。こう上に行くと、たぬき商店がね、ついに、あれ変わってないな。あれ変わってない。あれお家の地下室できてたでしょ、見てくれたんだもん。地下室ならハッピールームアカデミーの審査の人に見られちゃうこともないから散らかしてても大丈夫なんだもん。それそれじゃあ地下室の代金249,000ベルいただきます。あ、分かってると思うけど今じゃなくていいんだもん。郵便局で振り込んでほしいんだもん。それじゃよろしく。だもん。コンビニになってるはずなんですけどね。コンビニになっていない。待てよ。あれ、コンビニになってるはずなんだけど、ちょっと次の日にしてみてもいいですか？なぜだ？時間変えすぎたらなるとかない？さすがにそんなことないよな。ちょっと一旦、日付変えるか。なぜだ？お、めっちゃ雨降ってる。もしかしてシーラカンスとか釣れたりするんかな？本来今だったらコンビニになってるはずなんだけど、おお、来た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 。ちょっと、もう一回次の日にしていいですか？先にローン返済するか？いや、一旦、次の日にしてからローン返済していきましょうか。よし。また電車が通ってますね。すっごい電車通るな、ここ。いいよ。手紙、全部一気に捨てる機能あったらいいのにね。結構、これが、捨てる作業が、省かれると楽になったりするんですが、これがたぬきちさんより、で、さっきの手紙がたぬきちさんより、もしかしてこれ2枚とも。真相回転、いつもお世話になってるんだなも、この度真相回転することになったんだなも、ちょこっとお店も大きくなったんだなも、めっちゃだなも多いな、より一層のご愛顧お願いするんだなも、よろしくだなも。いや、すごいだなも言いますね。改築のお知らせ。これ改築のお知らせか。OK です。じゃあ早速ですね、ちょっとコンビニ、せっかくなんで覗いていきたいなと思います。初めてだな、コンビニ。おー。なんで書いてあるのこれ。ノックズ GO？ ノックン GO かな ?N だよね、これ。ノックン GO。上は？ノックン GO。クンゴーかな。じゃ早速ここ勝手に開くのいいな。入っていきましょう。やあたぬきち、いらっしゃいませ。どうぞどうぞ。ご覧になってね。だろも、あ、何も言われないんだ。へえ、なんか言ってくれんのかなって思ったけど、特に何もなかったですね。釣り竿買おう。釣り竿買う買う買う。よし、釣り竿ずっと待ってたんですよね。結構品揃え多くなったね。待って、他にできることってないの？売りたいもの、カタログ、株価、オブジェ。オブジェ増えてる？村に飾るオブジェのことに、あ、3種類だけ。噴水と道しるべと土管。あ、全然、変わらないな。まあ、たぬき商店からコンビニに変わったわけなんだけれども、ちょっと、ベル拾って、これで、一旦、ローン返済するか。結構高いよな。248,000ベルとか言ってたっけ。249,000ベルか。いけますね。OK。いや、マジで、一瞬でなくなる。
あら、これで全部払い終わるんですね。それじゃあ間違いなくお振り込みしておきますね。多分でも一番最速でローン返済できるのはこれな気がするんだよ。まあメモリーカードが2個あったら、まあもちろんね、株を使えるわけなんだけど、今出た、ミネタさん、もしかして友達少ないのきゃ、かわいそうに、ウッキー、うるせえな。まあまあ、メモリーカードがね、2個ないんで、今1個しか持ってないから、それができないんですよね。だから、やれるとしたら、やっぱこの方法が一番効率いいのかななんて思ったりしています。最初から南の島行けたらいいのにね、プライベートアイランド。どうもどうもミネタさん、地下室の代金ちゃんと払ってくれてありがとうございました、ダナも。働き者のミネットさんなら楽に払えたでしょ。俺が払ったわけじゃないんだけど、実質母が払ったようなもんなんだけど。え、簡単すぎて手応えがなかったって。いや全然全然そんなことないっす。それならこの際だからもうちょっとお金のかかる改築をしてみるんだな。もやめとくやめとくやめとく。またまたご冗談を。働き者のミネットさんにはあの程度のお家は物足りないに決まってるんだな。もう絶対否定しても肯定してくるな。で、新しいお家の屋根の色は何色がいい？じゃあ黄色で。はいはい、黄色にするのね。かしこまりました、ダナも。そしたら明日に当たって終わってるし、楽しみにしていてね、ということなんで、とりあえず、行けましたね。釣り竿せっかく持ってるんで、何かしら、やりた、なんか飛んでる。すごい、出やそうな虫が。飛んでいる。よっしゃ。やった！大紫を捕まえた。どっかの島国から来たらしい。俺すら島国に行けないのに、この蝶々は自らの足で、よいしょ。めっちゃ簡単に取れるな。すごい楽ですね。なんでだろう？なんでこんな楽に感じるんだろう？待ち盛りよりもめっちゃ簡単に感じる。しかも結構セミの位置とかも分かりやすいですね。近づいたら音が鳴るんで。ほら、めっちゃわかりやすい。よいしょ。つくつく帽子。で、これがセンベルか。センベルしっかりと取っておこう。もう一個。持ってきてもよかったな、スコップ。金のスコップにできたのにな。金のスコップしますか。でもないわ。斧だ、これ。斧じゃん。そういえば、昨日さ、雨だったよな。雨だったから、もしかしてシーラカンス出てくる？やっぱシーラカンス出てくるな、このゲーム。ちょっとやってみますか？昨日雨だったから、昨日の23時ぐらいに合わせてしまえば、シーラカンス釣れるんじゃねえか？地面に置く。体操カード捨てるか。いや、絶対やらねえ。いや、でも一応残しとこう。よし、ちょっと、シーラカンス、行ってみますか。雨止んでるし、雨止んでるし。7月28日、雨止んでんじゃん。めっちゃ雨止んでるな。すっげー雨止んでましたね。7月29日ということなんで、もうそろそろ本格的にシーラカンスを釣るなら、ちょっと時間移動させないとね、8月あんまり雨降らないんだよな。めっちゃ広くなってるな。すっげー広くなりましたね。なんか、俺のなんか、せっかく置いた家具たちが、なんか端っこに追いやられて、すごい寂しそうな感じになっているわけなんですけれども、めっちゃ広くなったね。ちょっともう一回タヌキチョ起こしてみる？何時までやるんだろう、コンビニって。コンビニって何時までだ？深夜営業させようぜ。クローズと11時に閉まるんか。今11時3分なので、ちょうど今しまったばかりですね。まあ、早速叩き起こしましょう。おら、起きろ、たぬきち。わ、いた。心なしかちょっと遅く感じますね、開く速度が。
ちゃんと行けるんだね。おはよう、たぬきち。たぬきち、こんな夜中に叩き起こすなんてちょっとひどいだな。も朝まで待ちきれなかったんだな。もわあ、3分前じゃねえか。許せ。深夜営業のお値段は普段の2割増しだも、買い取りは3割引きだも、それでもいいならゆっくり見てってだな。もいいやつだな、こんなに眠たいのにゆっくり見てってっていうの。あ、しかもスコップあるじゃん。これ買っとこう。スコップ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 。あー、それはスコップだな。も600ベル、マジで高いな。お買い得じゃねえけど買うわ。なんかあれだな、ローン返済あといくらだな、もとか言ってくれないんだね、深夜は。あ、しかも売りたいものしかない。何もできないんだね。おお、なんかこの服装だと本当にタヌキチめっちゃ太って見えるな。めっちゃ遅い。コンビニでもこんな遅さか。今度から朝に来てよ、タナモ。オッケー。いや、ちょっとね、シーラカンス釣れなかったのは残念なんですが、ちょっとね、時間を変えて、まあ、シーラカンスは後日釣りたいなと思います。まあ、スコップがね、2つ、まあ、手に入ったということで、あれもやってみたいんだよ。スコップ2つ使って、まあ、金のスコップも、ちょっとやっとこうかなと思っております。まあまあ、先に、一旦明日にして、どれくらいローンがかかるのか。おし、というわけでですね、いらっしゃいませ。お家の改築、終わってたでしょ？見てくれたんだもん。とっても大きなお部屋になって、家具もたくさん置けるんだなもん。さてと、それじゃあ、お家の代金。29万8000ベルいただきます。あ、わかってると思うけど、今じゃなくていいんだもん。郵便局から振り込んでほしいんだなもん。それじゃあよろしく、だなもん。なんか、ま、信用されてるのかどっちかわからないけど、適当な感じになってきたな、こやつ。これ買おう。さつきの盆栽。で、これ買っちゃっときましょう。福引券は今月だけ有効だから注意するんだなもん。福引券。じゃあ使わせて。俺もう、今月、明日で終わりなんだよな。どれで使うんだろう、福引券。福引券。福引券。福引券の使い方がわからない。いや、今ちょっと調べたんですけれども、どうやらこの福引券、明日使えるんじゃないか？多分。月末って書いてはあったんだけど、今7月30日なんで、明日使えるってことでいいのかな？ちょっととりあえず明日にしてみていい？動物森プラスってめっちゃやること多い。やること多いっていうか、やれることが多いですね。すげえな、このゲーム。あー、やってるわ。やってるじゃん。なにこれ、すげえ。ちょっとやらしてくれ。いらっしゃいませ。今日は福引きの日だなも。福引きするんだなも。やるやる。はいはい、福引き券5枚で1回だなも。あらら、福引き券5枚持ってないみたいじゃない。5枚持ってないだって。おい、1枚しかくれなかったじゃん。なんだそれ、なんだそれ、できねえじゃねえかよ。ここまで来たらさすがに1回やりてえわ。あ、いいじゃないっすか。これ、ここにスコップをぶっ込むだけでできるんじゃないの？これでスコップを地面に埋める。うわー、すげー、金色だ。ちょっと待って、これさ、傘とかでもできんのかな。傘290ベルで買って福引券もらえない。あ、もらえる、もしかして。これはポップなフック。ソールドにならなくて、上だけ取られるんだね、これ。あ、4枚なってる。いいね。これは白いパンジーとかなったらめっちゃ良くない？あー、パンジーはならんのか。これはなる。木の苗。60ベルとかでなったら最高なんだけどな。あ、4枚のままか。ダメですね。家具系じゃないとダメなんだ。
オレンジの椅子買っちゃう。さすがにやめとくか。これ以上はローン返すのが遅くなっちまうな。一回だけ試してみましょうか。おーし。というわけでですね、ちょっと2日飛ばしちゃったけど、あ、え、しおれてる。うおー、なくなってる。これ1日じゃダメなのかな。1日5じゃないとダメなのかな。うお、風船飛んでる。なんか突っ込みどころ多いな。でも風船のパチンコがねえんだよな。ね、さっきが7月の29日で2日飛ばしたんだけど、そんなことってある？待って、そんなことってある？何これ。うわ、すごい。パチンコなんてなくても入れ替える。で、体操カードは無理だからこれやっとくか。いいなそれ。開ける。鉄道模型、鉄道模型なんてもらえんの、やば。風船が木にぶつかって鉄道模型もらえるってやばくない？すげえなー。ちょ一回やらしておくべき。するするする、張り切ってどうぞ。だもん、いっけ。あ、白、あらららら、外れちゃっただもん。残念でした。またこの挑戦してね。ティッシュぐらいよこせや。もしかしたらこのスコップもあれかもしれない。1日5じゃないとダメなのかもしれない。めっちゃ服落ちてんなこの村。プリズン、波模様、いちごソーダ、さくらんぼと低い灯籠、リンゴのテレビ。いや、リンゴのテレビ欲しいわ。リンゴのテレビもらっときます。あれ、ゴミ最終的にどうなるんだろうね。てか誰があんなに捨ててるんだろう。リンゴのテレビとかなかなか捨てる機会ない気がするんだけどな。まあまあ、とりあえず鉄道の模型がもらえたんで、バッチリこれ使っていきたいですね。せっかくこんなにスペースが余ってるので、鉄道模型部屋に置く。すっごっ、これあるってすごくない？風船で。これも置いておきましょうか。リンゴのテレビ。いいですね。なんか今の飛び盛りと違って、本当にリンゴだね。めっちゃ真っ赤っか。お、テレビがやってる。おーし！え、これマジで番組とか変わらないの？ひたすらリンゴが流れてくるだけなのかな？ずっとリンゴ流れてくるだけ、これ。すごいシュールな光景が映ってるわけなんですけれども。まあ、というわけで今回はちょっとね、金のスコップミスってしまったわけなんですが、まあ、今後の予定としてはシーラカンスを捕まえることと、まあ、金のスコップやっていこうかなと思います。まあ、先にローン返済してからね、やっていこうと思いますので、楽しみにしていてください。というわけで今回はこの辺で撮っておきましょう。じゃあな。